はい、5月29日金曜日のね、まあ昼の12時前なんですけどもね、先ほどのキイチゴの苗に続きましてね、こちら、メール便で届きましたんで、これもね開封していきたいと思います。これね何かと言いますと、前回の動画でねお話ししたんですけど、カレーのスパイスをねネットで注文しました。で、ちょっと前なんですけど、私カップ麺のカシミールカレーまでそば食べて感動して、カシミールカレーってね本当には食べたことないので、本物のねカレーはどんなに美味しいのかと興味があったんで、ちょっとねカシミールカレー風カレーを作るためのねスパイス注文してみました。ということでね、開封していきたいと思います。はい、では、3、2、1。おー、すごい本格的だ。まずね、こちらのちょっと茶色っぽいもの、これがガラムマサラです。はい、ここに書いてありますね。ブラックペッパー、コリアンダー、クミン、フェネグリーク、シナモン、その他。期限が22年5月16日ですね。まあ約2年。で、あとこちらが、そのねカシミール、カレーパウダーってやつですね。カシミールカレーのまあ一番ね大元になる基本的なスパイスが入ってます。コリアンダー、チリ、メース、クミン、フェネグリーク、ナツメグ、食塩、その他スパイス。このね食塩が入ってるっていうのが賛否両論あるらしいんですけど、私はね結局入れるんだったら最初からね入れてもらった方がありがたいなって思うタイプです。で、こちらね 500g と、これが 100g ですね。合わせてねメール便でなんとかギリギリ入るので、180円で配送してもらいました。で、おとといかな、買った鶏もも肉があるんですけども、そちらを、30日までの賞味期限なんで、まあ明日かな、今日の献立はもう決まってるんで、明日かな、明後日かな、うん、そのあたりに作りたいと思います。とりあえずね今日はこのカレーパウダーのね到着報告になりました。続きのねカレー報告動画もねお楽しみにしてください。もしねこちらの動画を見ていただいて、何かね刺激を受けたり参考になったり元気もらえたなと思ったら、高評価ボタンを押してもらえると私も投稿する励みになります。よろしくお願いいたします。ではまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。